中年女は、こちらに一切目を合わせず、軽く会釈をし、ゴミを回収し始めた。俺は、なんと声をかけていいのかわからず、しばらく、中年女の様子を伺っていたが、淳がおばさん。どういうつもりだよと切り出した。中年女は、ピタッと作業の手を止め、うつむいたまま静止した。淳は、続けて、あんた、俺のこと覚えてたんだろ。俺には、謝罪の言葉一つもないの。俺はドキドキした。まさか淳が、急に切れ口調で話すなんて、予想外だった。中年女はうつむいたまま、ごめんねと、か細い声を出した。淳は、その素直な返答に驚いたのか、きょとんとした目で俺を見てきた。俺は、おばさん、本当に反省してるんだよねと聞いてみた。すると、中年女はこちらを向き、本当にごめんなさい。私があんなことしたから、淳くん、こんな事故に遭っちゃって。私があんなことしたから、ほんとごめんね。と。俺と淳は、さらに、きょとんとした。何か話がずれてないか？俺は、いや、昔、あんた、犬にひどいことしたり、俺に家に来たり、すべてひっくるめて。と言った。中年女は、本当にごめんなさい。私が、あんなことさえしなければこんな事故。ごめんね。本当にごめんね。と、泣きそうな声で言った。その態度、会話を聞いていた病室内の患者の視線が、一斉にこちらに注目していた。静まり返った病室に、ごめんね。ごめんなさい。ごめんなさい。と、中年女の声だけが響いた。淳は、少し恥ずかしそうに、もういいよ。だいたい、俺が事故ったの、あんたとは一切関係ねえよ。と吐き捨てた。中年女は、ペコペコ頭を下げながら、淳のベッドのゴミを回収し、最後に、ごめんなさい、と言い、そそくさと病室から出て行った。その光景を、周りの患者が見ていたので、しばらく、病室は、変な空気が流れた。淳は、なんなんだよ。あのおばはん。俺は普通に事故っただけだっつうの。なん勘違いしてやがんだよ。と言いながら枕をどついた。俺は、中年女の行動、言動を聞いていて、はっきりと思った。やはり、中年女は少しおかしい。いや、謝罪は心からしているのだろうが、あいつは、呪いの儀式を行ったことを誤っていた。呪いを本気で信じているようだった。淳は、あの頃は、むちゃくちゃ怖い存在やって、未だにトラウマでビビってたけど、さっき喋って思ったんは、単なるオカルト信者のおばはんやってことやな。と、どこかしらつきものが取れたというか、すがすがしい表情で言った。俺は、ああ昔と違って、俺らの方が体もでかくなったしな。と調子を合わせた。さて、とりあえず一件落着したし、俺帰るわ。おう。また、暇な時来てや。と言葉を交わし、俺は病室を出た。家に帰る途中、俺は、マキのことを思い出した。あいつにも、このことを伝えてやろうと。あいつも、今回の話を聞かせてやれば、あの日のトラウマがなくなるのではないか、と。家に帰り、早速、マキと同じサッカー部だったやつに電話をかけ、マキの携帯番号を聞いた。そして、マキの携帯に電話をかけた。おう。久しぶり。懐かしいマキの声。俺は、しばしマキと、最近どうよ。的な話をした後、淳が事故って入院したこと、その病院に、中年女が清掃員として働いていること、中年女が昔と別人のように、心を入れ替えていることを話した。マキは、中年女が謝罪してきたことに対し、大層驚いていた。そして、最後に、マキは、淳が退院したら、3人で会期祝いをしようと言った。もちろん俺は賛成し、
淳の退院のめどがつき次第連絡すると伝えた。その翌日、俺は病院に行き、順に、マキが、お前の退院が決まり次第、こっちに帰ってきて会期祝いしようってよ。と伝えた。淳は大層喜んでいた。それから、1週間ほど、病院に見舞いには行っていなかった。別に理由はないが、新学期も始まり、なかなか行く時間がなかったというのもある。それに、中年女が更生しているようだったので、心配も以前ほどはしていなかった。何かあれば、淳から電話があるだろうと思っていた。そんなある日、淳から電話がかかってきた。内容は、来週退院する。とのことだった。俺は、よかったな。と、祝福の言葉とともに、中年女の動向を聞いたが、普通に、ゴミ回収の仕事をしている。特に何もないとのことだった。そして、さらに1週間が経ち、淳は退院した。俺は、学校帰りに、淳の家に立ち寄った。チャイムを押すと、松葉杖をつきながら淳が出てきた。おう。上がれよ。足には、ギブスをはめたままだったが、すっかり元気そうだった。淳の部屋で、しばし雑談をした。夕方になり俺は帰宅。夕飯を食った後、マキに電話をした。淳、退院したぜ。マジ。そっか、じゃあ会期祝いしなくちゃな。すぐにでも行きたいけど、部活が忙しいから、月末頃にそっち行くよ。とのことだった。そして月末の土曜日。俺、マキ、淳。小学校以来、久しぶりの3人での再会だった。昼に、駅前のマクドで落ち合った。久しぶりに会ったマキは、冬なのに朝黒く日焼けし、少しギャル男気味だった。まあそれはさておき、夕方までいろいろと語った。それぞれの高校の話、恋の話、昔の思い出話。もちろん、中年女の話題も出てきた。あの時、それぞれが何よりも恐ろしく感じていた中年女も、今となればゴミ回収のおばさん。病院での出来事を、俺と淳が、マキに詳しく話してやると、マキは、あの頃と違って、今ならあいつが襲ってきてもぶっ飛ばせるしな、と笑い飛ばした。もう、俺たちにとって、中年女は、過去の人物、遠い昔話で、トラウマでもなくなっていた。夕方になり、俺たちはカラオケボックスに行った。久しぶりの3人での再会ということもあり、俺たちは、再会を祝して酒を注文した。まあ酒といってもチューハイだが、当時の俺たちは十分に酔えた。おのおの、4、5杯ぐらい飲み、皆ほろ酔いだった。いい気分で歌を歌い、かなりハイテンションだった。そして2時間経ち、歌にも湧き出した時、マキがある提案をした。よーし、今から秘密基地に行くぞ。あの時、見捨てちまったハッピーと、タッチの供養をしに行くぞ。と。一瞬、空気が凍った。俺も純も言葉を失った。まさか、あの場所に行こうなんて、予想外の発言だったから。マキは、そんな俺たちを挑発するように、おめえら変わってねえな。マジでビビんの？はは。と、少し悪酔いしていた。その言葉に酔っ払い淳が反応し、あ、誰がビビるかよ。喧嘩売ってんのかマキ。と切れ出した。俺は、酔いながらも空気を読み、おいおい、やめとけって。第一、淳まだ杖ついてんだぜ。と言うと、マキがすかさず、あ、そっか。杖ついてちゃ逃げれねえしな。はははと、かなりの悪酔いしていた。淳は、ますます向きになり、うるせえよ。生きてえんなら言ってやるよ。お前こそ、途中でビビんじゃねえぞ。と、まるで子供の喧嘩のようになり、結局、ハッピーと、タッチの冥福を祈りにという名目で行くことになった。マキ、
アツシは、二人とも結構酔っていたのと、引くに引けなかったんだと思う。まあ、ハッピーと、タッチの供養はいずれしなければならないと思っていたので、いい機会かもと少し思った。三人なら怖さも薄れるし、